こんにちは。新型エクストレイルのウォッシャー駅の噴射口が、どうやら、ワイパーの位置にあるみたいだったので、どうしてこんな感じになったのか考えてみました。まずどこを見ているのかというと、ワイパーブレードの中央を拡大して映しています。小さい穴が2つあるのが見えるかな？側面2つと上面1つに小さな穴が開いているね。ここからウォッシャー液が噴射されるみたい。どうやって、ウォッシャー液を噴射しているのか調べてみたら、ワイパーの根元にホースが組み込まれていました。このホースからウォッシャー液を組み上げているんですね。でも、わざわざこんな感じにしなくても、従来通りでいいんじゃないかと思いますよね。従来のものと比較をしてみました。従来は、フロントガラス全体にウォッシャー液を噴霧するので、視界が悪くなりやすいし、ワイピングできないところも濡れてしまいます。しかし、今回のシステムだと、ワイピングするところにだけウォッシャー液を噴霧します。そのため、視界が悪くなりづらいのではないかと思いました。実際に試乗してみたときに、試してみたいと思います。本当にこれいるのかよくわからないですけど、雰囲気だけで言うと、インテリジェントですね。ちなみに、ワイパーゴムやワイパーブレードの交換には支障をきたさない位置に噴射口があります。交換の際に変な力がかかって壊れなければいいですが、今見た感じでは特に大きな問題はなさそうです。納車が楽しみですね。